ここは…いつの間に外に出ちゃったの？驚いたか。オプスキュールごと空に転移したのだ。オプスキュールの目覚めに必要な妖力はあと少し。諸君らに残された時間は…あの鐘が五回鳴るまで、五回目の鐘がパリに鳴り響くとき、眼下に広がる全てが消える。あと4回よの。ぐずぐずしている暇はないぞ。了解。
あなたのお役に立て。
さんの。隊長。地獄より来たれ、災いの子。
掴むのだ。この世がただの人間の時に倒されるというのか。見える炎に包まれたパリが。私たち、このパリを守れたんですね。ついに完璧なる勝利を得た。疲れ知らぬ、心地よいな。街のみんなも戻ってこられるんだよね。そうですね。大切な人たちの眠る街を守れたこと、誇りに思います。終わった終わった。さて、これでボーナスはどれくらいもらえるんだろうね。綺麗なお日様、初めて見た気がします。
神さんたちが心配で来ちゃいました。大神さんたちを笑顔で迎えたかったんです。これでもパリ歌劇団の一員ですもの。あんたたち、よくやってくれたね。ご苦労さん。ねえ、大神さん、みんな揃ったことですし、いつものあれやりましょうよ。そうだ、一郎が掛け声かけなよ。それがいいよ。朝日で眩しいじゃないか。友情はいいな、オオカミ。Thank you.
様に特別なショーをご覧いただきます。ソレッタ織姫、レニ・ミルヒシュトラーセ。皆様、存分にお楽しみください。うわー、すっごくかっこいいね。それを支えるレニさん、いいカップルですね。勝利の記念にステージに立つなんて粋じゃねえか、あの二人。こうして店に活気が戻ると、本当に勝利したという実感が湧いてくるな。あれ、そういえば、一路たちはどこ？そいつは聞くだけ野暮ってもんさ。大神さん、平和っていいですね。最後の戦いの前に私に言ってくれたこと覚えてますか？私、あの言葉を大神さんから聞いたとき、まるで夢のようでした。ひどい！あんな大切なことを忘れるなんて。一緒に暮らそうって言ったじゃないですか。私、好きな人と好きな街で暮らすことだけを願って戦ったんです。それなのに忘れるなんて。言ったかどうかなんてもうどうでもいいんです。問答無用です。私の純情をもてあそんだんですね。ちゃんと責任取ってもらいますからね。聞いてますか、大神さん。
パリシーの御霊よ、すべての役も果たし、安らかなる眠りにつくがよ。さあ、聖なる樫の森に帰れ。司祭にして生贄なるものよ。素晴らしきかな、愛しきかな、パリ。褒めたたえよう、パリ。次回、桜大戦3、神探しの者、愛の御旗のもと。子供たち、ゆっくりとお休み。
こえはしない。君に問う。君の敵とは何か。君の敵が平和を脅かすものなら、この少女たちは君の仲間ではない。なぜなら、この少女たちには君が戦った怪人たちと同じ血が流れているのだ。それは古より続くパリシーの地。君は戦わねばならない。パリシーの血を引く者全てと、それが君の役目だから。
Hmm.